ダートラリー 2.0 アルゼンチンを石崎さんのセッティングで走ってみるで。あ、すいません急に。え、今の放送は録画されてんのこれ。今から録画します。今から。あ、自由に喋ってください。んでもちょっと俺あれだな、スタディなしは俺無理だな。スタディはちょうどいいんじゃないかな。操作が違いすぎるからな、あれ言ってる。スタディなしもミスを減らすための措置なんですよね。変な方向に跳ねるからもうダメなんだ。あ、もうそもそもほら十字キーってハンドル自体が変な方向に向いてるから多分そもそも論だ。そもそも手が変な方向にハンドル切りまくってるから俺はないと無理だよ。てかむしろフロントのスタディ硬くないから俺走れないから。確かにじわっと入らへんねん。そうじわっとじゃなくてもう急激にフルカウンターになってるから多分そこは多分ねどうしようもないんだけど、どうしようもないと思う。ただ足回りのやりたいことはすごくわかる。あ、本当。ちょっと説明できる。だからフロントが遠いんだから入る、だから曲がろう曲がろうとするんだよね結局。だから普通にハンドル切ってって、でそれに対してフロントがこう切ってって遠心力かかった時にリアに荷重かかった時に多分トーアウトとかそのキャンバーつけてないからスムーズにスパンスーって出るような、あのスパンって出るんじゃなくてスーって出るような感じを再現してる。そうだね、スーッと出てるね。だから基本的にはハンドル主体でやってるんだけど、そのなんだろう、リアがそのなんていうの、低速域でそのブレイクするっていうんじゃなくて滑らかにグリップしながらそこそこグリップトラクションか、まあトラクションも風に、そうですね、トラクションが常にかかってる感じあるんで、そうってことをやりたいんじゃないか。だから進入に関しては素直なハンドリングでよいしょってやってて、まああとは場所とか状況によってフェイントかけたりとかアクセルちょっとだけとかブレーキ当てて、とにかくなんていうの、無理スムーズに曲げていくっていう。そうね。そしてまあオーバースピードで入っちゃったなっていう時にアクセルを戻すじゃないですか、その時の操作感がかなりいいですね。ミスに対しての修正が効きやすいっていう、そういう感じがあります。フロントがかなり開いてるからそのハンドルが強いんだよ、だからなんていうの、ちょうどいい感じだよね、この狭さと。スピードコントロールがかなり効きやすい、タイム的にこれ僕が GTR さんのセッティングで走ったタイムと比べて、まあ、遜色ないぐらいのタイムしか出せない、1秒2秒速くなるみたいな、そんなことではないんだけど、行き過ぎちゃった場合のコントロールが効きやすいという印象がありますね。慣れりゃもっと速くなるやん。そうですね、ちょっと手前から GTR さんのセッティングよりはかなり手前から仕掛けないとアプローチしないと曲がれないような感じですね。だけど慣れたらそれぐらいはできるので、最後合ってきましたね、タイミングがね、タイムアップしました、完走3本目かな、完走3本目でタイムアップしましたね。でもね、なんだろう、インに向かって曲げる時の感覚がすごくいいよね、コースに対して。それがある、それがある。ちょうどいい曲がり方をしてくれるっていう、僕の走りっていうのが、まあ、さっきも言ったかもしれへんけど、ずっと GTR さん、ランカーのね、ワールドランカーの GTR さんのセッティングで走ってきたので、まあ、そういう走り方なんですよ、ガッといってグッグッて、まあ、まあゲーム走りだよね、そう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 、ちゃんと荷重乗せてグイーと曲がっていくじゃなくて、もう思いっきりゲームでしかできないような、うん、まあ動きだよね、どっちかとバーンカーンカーンっていう感じ、そうそう、
だからまあ今このセッティングで走ったら面食らいはしたんだけど、だけどそれでも乗りやすいですね。アクセルってね、なんかスムーズに入ってくれるよね。そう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 。一瞬のちょっとオフにしたらいい。そうそう。でブレーキもブレーキでかけた時に、まあ、素直にフロントがなんていうのこう入り込んでくれる感じだよね、ブレーキ。まあそうだよね、フリーロード上げてないからね。うん、キビキビシュッシュッシュッと狙ったところに入っていくっていう感じ、僕からしたらそういう感じはないんだけど、だけどまあ柔らかにいいところを狙いやすい。進入も脱出も、特に脱出ですよね。脱出でこれ払んでるなっていう時にアクセル離したらもうすぐに修正が効くっていう、そういう感じに仕上がってるじゃないですかね。まあ、全然走れてないな石崎さんのリプレイなんかと見比べても全然走れてないですけど、まあまあまあ、それでもインにピタッとつけてる時はすごいいいフィーリングでアクセル踏めてますね。でも走りやすいね、うん、まあ俺はスタビリだってるけど、うんうん、まあ、多分十字キーでこのセッティングは、まあ、さっきもね言ったようにスタビリはちょうどいいって感じ、うん、そのでかいちょっと入力がでかすぎるから、そうだね、よじれすぎちゃってちょっときついかなって感じ。まあ十字キーだと今までステアリングがゼロのとこから一気にフルロックまで切っちゃうからね、カチカチってやったとしてもフロントまで切っちゃうから、まあこれに関してはどうしてもないよね、そのハンコンとしては十字キー、いやキノコだったらそれでいいんだろうけど、まあ、キノコだったらこれ普通に乗れるよ。そうそうそう、これはちょっと根本的にみんなと運転の仕方が違うから、これ仕方ないね。このセッティングはトップランカーの難しいセッティングではなくて、誰でも乗れるセッティングだと思いますね。誰でも乗れて、ハンコンとかキノコやってる人だったらすぐ、ああはいはい、なるほど、ね、まあ、ちょっとアプローチ早くタイミング早くしないといけないとは思いますけど、それさえできたらすごく乗りやすい柔らかなセッティングなんじゃないかなと思いますね。はい、それでは、下の方にね、概要欄の方に、石崎さんのそのセッティングをねおっしゃってるYouTube 貼りますので、よかったら、皆さんも挑戦してみてください。それではよかったらチャンネル登録してください。また次の動画でお会いしましょう。ほら、またね。ありがとう、ボンさん。ごめんごめん。いや、でも俺、プラス44秒だな。マジで